はい、こんにちは。久しぶりのね、クマラジオをやってみようと思うんですが、さっきね、ちょっと英語でやってみてとか言われて、軽く、ちょっとやってみようかな。ちょっと初めての試みなんですけどもね、できるかな。だからね、もうちょっとカンペをね、はい、用意しました、今日はね。いつもやったらね、もうちょっと行き当たりばったりでね、わーって喋りたいこと喋ってっていうのがクマラジオの、スタイルなんですけどもね、今日はちょっとちゃんと原稿を用意しましたということでね、行きましょう。 Hello everyone, I'm going to do a Kuma Radio after a long time。 はい、久しぶりのクマラジオやりますよいうことを言ってみましたけどもね、はい、これ英語って分かったやろか、外人の人英語喋ってるよ今ねで、まあ日本にね、台風が、今もうまさに来ているということでね、A typhoon has come to Japan、みたいな感じでね、英語と日本語をね交互にやっていこうかなみたいなね、初挑戦のラジオなんですが、It is my first attempt to do radio in English。 なんだけどね、本当はっきり言ってね、これカンペでもないとね、英語全然わかんねえし、で外人さんが何言うてるんかいうのがね、ヒアリングはもうまずダメでしょ。なんでね、苦労が多いですね。だから英語の歌なんか出したりするとね、わあこいつ英語わかるんやみたいな感じでバンバンこうね、コメント来たりするんですけど、あれはね、わからん単語来た日にはね、調べるのは大変でね、まあそれはあんまり言うたらあかんけどね、ちょっと当たり障りのないところでね、はい、英語この後ねHowever, I'm not very good at English. I don't really understand what the person is saying。あなた何言ってるかわからんの本当はみたいなね、だけど頑張ります。But I will do my best。今日はね、9月18日日曜日、今は4時。明日も祝日でね、敬老の日っていうね、日本のね。Today is September 18 in Japan. It's Sunday.And tomorrow is also a public holiday. It's respect for the aged day. So Japanese people give present to grandpa and grandma. まあですがね、残念なことに明日も、台風ということでね、Unfortunately, there are typhoon today and tomorrow.なんでね、明日はね、外出せずにね、家族となんか団らんとかねしましょうよっていうことを言ってみようと思うんですが、これいいんかな、こんなんでね。これ翻訳アプリでね、こういう風に出てくるんでね、言うんですけどね。よし、じゃあ行くよ。 Therefore, it would be better to spend the day talking with your family instead of going out tomorrow。これな、後ででもね、これ俺の英語通じてるとか聞いてもね、その返事がまた俺分からなかったりするからな。でまあ友達がね、結局ね、お前すごいなクマと英語分かるんやって。いや分からへんちゅうのはね、ほんとね、これ翻訳アプリの 100% おかげでね、果たしてその翻訳アプリ、これ会話できるよね、多分ね、外人さんとかはね。まあよく仕事でもね、外人さんお客さん来ると翻訳アプリでね、こうやり取りしたりはするんですけど、なんとかなるよね。だからね、それをね、友達がすげえ言うてるけど違うよいうの英語にしてみると、 My friend says It's great that you understand English, Kuma, but I don't know without a translation application っていう風にね、出るんですよ。で日本語ならね、もう10分でもね、それこそ12時間でも1日中でも喋るんやけど、もうこう原稿あってももう疲れました。はい、なのでもうそろそろ締めようかなとねいうことでね、でこうやってね、こうやってほらね原稿で、まあそのアメリカのね友達になったスティービーさんっていう方がね、先日ね、ハッピーバースデーディアクーマみたいなね、もう感動的なね、ビデオを送ってくださってね、これに行きますよと、明日ね、マイワイフ、彼女もね休みなんでねということで2人で行きますよって。もうこの台風でしょ、ちょっとね行けないかもしれないということで、そのお断りをね英語でちょっと言ってみようかな。これ全部
読まなくちゃしょうがないんですよね。俺の場合ね。頭に入んないからね。My dear kind brother Stevie, how are you? Thank you always so much. I will join the happy birthday video you made. However, it may not be possible to join day to the typhoon. Sorry that time. I'm happy that you are always kind to me and my friend. Thank you always. Bye. See you. というラジオでした。